もう始まってんのかこれ。いや、始まってます。とりあえず、まあ、サブちゃん的な、日常的な。あ、そういう感じね。俺をビビらそうとしてんのかな。何なんでもいいです。ただちょっと趣味で。やばい趣味してるね。よっしゃ。今からちょっとラッチリボー。待って、ヒゲだけ剃らして。ダメダメ。うわダメです。うわ行きます。やはりなヒゲ。うわぁ、嘘だ、マジか。何持ってきます、ね、スマホだけ持ってこない。オッケーです。一応持ってきます。優しいラッチだな。こわこんなことある。重さ。誰。うわ疲れちゃってる。絶対重いんでしょうね。誰誰かが分かんない。頑張って匂いで分かんないよ。痛いよ。待って、普通に落としよったぞ。これまでトコタカだな。待って、痛いよ。これ立っていいんじゃね、これ。誘導してあげてください。え、止まったよ。今ちょっと包み込み方が独特な。まだかそこ見ません。書いてる。あれ、あ、出ます。あ、出る。これ傭兵くんすね。ちんちんが小さいか。この小ささは、なんか大地くんかな。お、待って、危ない。階段から落とそうとしてますよ。怖っ怖っ、熱くね。なんか待って、どこ連れてってんの。ちょ待って、俺サバイバルか。うちょうちょ、ありがとうございます。いつもの仕返しをする時がついに来ましたね。やっちゃうか。この俺をそう簡単に倒せると思うなよ。震えるぜマジで。まあ心の準備だけしてくださいよ。俺の予想言っていい。はい。俺の予想多分ね、山に放り込まれる気がするんだよな。山に放り込まれるか、リアル脱出ゲームさせられるかなんだよ。おー、いや、そんな手のこんなことしなそうだな。なんてものがね、やっぱりないですね。バボンバボン。高いとこ大丈夫ですか。一番得意よ。寒いのは一番得意。一番得意ですか。夜とかも全然大丈夫ですよね。一番好き。どこでも寝れますよね。どこでも寝れる。あ、じゃあ全然大丈夫だ。一日くらい食わなくても大丈夫ですよね。余裕。なんか拾って食えばいいですよね。拾って食えばいいよ。じゃあ全然大丈夫。何、いつからうちはディスカバリーチャンネルになったよ。起きて、ちょっと起きて。ここからはイヤホンつけてみてください。イヤホン？どういうこと？待って、どういうこと？待って、怖い。大丈夫。足元は安全なんで。足元は安全ってどういうこと？怖っ、なんか風強い気がするんだよな。待って、どこ全くわからん。まっすぐ、まっすぐ。危ない。ケースケ、おい、殺す気が。待って、痛いのだけだ。痛くはないです。頭だけ守ってりゃ大丈夫って聞いたことがある。階段ついてるのか。もうケースケ、おんぶすればよくね。ここなんで俺がおんぶしてケースケ。くそ。きつい。待って、なにこれ、なにこの浮遊感は。何が起きてんだ。え、かて、金属。え、なに待って、すごい早い。早すぎー。危ない、足元が。目つぶってください。はい。目つぶってください。はいはいはい。目つぶってください。はい。大さん。はい。開けてください。どこだこれ。どここれ。うわ、え、何ここ。
やっぱ最近はじめさんはすごい忙しかったんで、ちょっと休んでもらえればなと思って、めちゃめちゃいいところも用意しといたんで、休憩しててください、ここで。そういうやつなの？そういうやつ。もうどこに突き落とされるか心配だった、マジで。すげえ。好きに女でも呼んでください。あ、本当に女呼ぶか。すごい、これ待って、こっからの景色やばくない？本当にオーシャンビューですよ。もう本当だ、すごい。あ、そうなの？すげえな。めっちゃ恐怖心がすごかったから、複雑な感情なんだよね、今。え、これ見てください、ヤバいっすよ。かっこいい。俺びっくりした、山の奥から歩いて帰ってこい作戦かと思ったんだ。いや、俺は全然それでもあれだと思った。次は苦しいの、頼む。次は苦しいの。次は本当、マジ苦しいっすよ。俺も苦しいのやるかも。よし、遊びに行こうぜ。遊びに行きますか。うわぁ、もうそれはモザイクかけるんかい。そこはモザイクかけるんかい。ここ辛いな、ここ取られるの辛いな。神々の自分が見られるのが一番辛いんだよ。いやいや、待って、やばい。やばい。近い。もうちょっと話してる。来週はですね、さっき言ったその来週は人間性の部分よりこう迫って、あ、来週もやる。来週もやんの。よし、飯行くか。やったね。お疲れ。お疲れ。はい、カッパしてた。マグロだらけじゃないですか。これ熱いの俺嫌なんだよな。サラサラでは絶対熱くない。サラサラでは絶対熱くない。いや無理だって。絶対熱くないよ。あっ、あっ、はい、はい、こちら領収書になります。高っ。お名前初めてだぞって書いてあるんじゃないか。自腹かー。